まあ、開幕戦こういう結果になりましたが、まず試合で振り返っていかがでしたか。そうですね、まあ、非常に悔しい結果になりましたけど、下を向かず次の試合にまた頑張りたいなと思います。まあ、井岡選手今シーズンからキャプテンを務めているわけですけど、はい、試合後は選手とはどんなことがありましたか。そうですね、まだ具体的にまだ話してないので、まあ、明日またみんなで話すると思うので、しっかりそういう話していきたいと思います。今日実際今開幕してみてチームのコンビネーションとかそういったところはいかがでしたか。そうですね、まあ、練習でやっていることが、まあ、なかなか出ない部分もありましたし、まあ、ちょっと出た部分もありましたし、まあ、でもこれからもっとそれをどんどん精度も高めていったらやっていかなきゃいけないと思います。まあ、開幕でなかなかちょっと自分たちの試合ができなかったから、はい、ちょっと選手の硬さとかそういうのがありました。そうですね、まあ、若干あったと思うんですけど、まあ、でもそんな感じではなかったので、できるようになっていくと思うので大丈夫だと思います。1週間置いて次は京都戦ですけど、はい、京都戦に向けて。そうですね、あの非常に大事な試合になると思いますので、ぜひとも勝ちで3本取れるようにみんなで頑張っていきたいと思います。ありがとうございました。